こんにちは、クリッカー夏江子です。80から90年代の日本車からグッドデザインを振り返るシリーズ第37回は、ハイパフォーマンスをスリムな都会的ボディに落とし込んだ瞬速セダンに太鼓判です。セブンスの名でハイソカーブームに乗り、迷路に迷い込んだ先代。その反省にあたり、90年代に世界一の走りを標榜した901運動を全面投入し、サイズダウンまでをも刊行して登場したのが8代目のスカイラインです。本格的な FR 車として、ショートオーバーハング、リア、ロングホイールベース、コンパクトシルエットを徹底したボディは理想的な走りのプロポーションを獲得。キャビンはもとより、トランクルームのサイズまで割り切った判断がデザインの活路を広げます。先代から一転、線ではなく面で造形するというコンセプトのもと、グリルレスのフロントは精巧なパネル感を表現。これを受けるリアは、楕円の切り込み線で囲まれたランプがメカニカルな雰囲気を作り、車全体にシャープさを与えます。フロントホイールのオープニングからリアに向かうキャラクターラインは、やはり単なる線ではなく面で造形され、そのまま力強く張りのあるリアフェンダーに合流。 FR らしいクラウチングスタイルを作ります。さらにシックなカラーのボディは一切光り物を排し、大人の佇まいに。インテリアは弧を描くスタイリッシュなクラスタースイッチと適度な態度感が走りの雰囲気を醸成。安易に原色を使わず、水道を採用したテキスタイルがボディカラー同様に大人の空間を生み出します。若手チームの原案によるエクステリアは、古典的な FR プロポーションと現代的な面構成が融合。ボリュームを減らしたタイトさが独特の癖を感じさせつつ、しかし鮮艶さも併せ持つ独自のスタイルを作り上げました。90年前後、日産に生まれた多くの旧作は、スタイルはもちろん走りをはじめとしたエンジニアリングも高い目標を掲げました。そこには優れた目利きの存在を想像させますが、今の日本車に必要なヒントがそこに隠されているのかもしれません。